Thank you.
ありがとうございます。地獄のロックンロール軍団です。ちょっとチューニングします。小学校 の音楽教材で持ってる人が多いと思うんですけど、鍵盤ハーモニカのことをハーモニカと言っていた世代の方たちは、あ、いないのか。そう、じゃあピアニカ。イエーメロディオンって言ってた人。メロディオン、あ、一人じゃなかった。あのこれちょっと論争というか、多分学校の地区で違うというか、あの鍵盤ハーモニカが正式な楽器の名前ですよね。で、ピアニカはヤマハかどっかの商品で、でメロディオンは鈴木楽器です。で元嫁と喋ってですね、同じ空地の出身なのに、僕はピアニカだべなんですよ。元嫁、ピアニーって言ったんですよね。ピアニー、それはお前が勝手につけたんだよ、可愛い名前みたいな。いや、ピアニー。ピアニー喧嘩になり、そして離婚。それが原因ではないんですけど、次新曲に参ります。 Take Me。Oh, oh, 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 oh
取り組んでしまし、ピアニカの話題の後ブルース・リーとジャッキー・チェンはどっちが好きですか？ブルース・リー派の人、ジャッキー・チェン派の人、あ、ああ、チクショー負けたでな、僕はブルースリー派です。もしかしたらのユンピョ派の人、まさかのサモアンキッポ派の人、おー、やっぱサモアン人気あるもんね。で、なんかあの帰ってき、あ、違う、おじいちゃんはデブモンっていう新作映画が、あ、もうできているんですけど、もう間もなくこう札幌でも見れるんじゃないかというか、もうぜひ行きたいなと思ってます。じゃあサマハンキープからの流れで Got to choose、 全然関係ないです。Yeah.
甘酸っぱい恋のお話も出てましたが甘酸っぱい恋だなぁ あったようなないよな。いや僕がウノッキーだったら絶対やってるなって感じがしたんですけど、まあ僕もそんなに激しい 方じゃないですけど、まあ割と、ま、真面目な方というかちゃんとプロセスを踏んでから出す方だと思っているんですけど、まあ、そんなプロセスを無視する男の歌、そうそうラブ感聞いてください。聞いて帰れるというわけがないです。またいつものやつが始まります。また今日もここから赤組将軍で戦ってもらおうかな。本田さんが手袋を履いて履くと、あ、ベースとしみギターや、ギター
有城さん、ドラム本田先生、ボーカル俺、すいませんよ、ロケラロンナイパーティーエブリデイ。
ありがとうございます。